レーでやるデビスさん、すいません。はい、ホテルに着いて晩ご飯食べてきました。今日は新幹線の乗り継いでの移動だったんですけど、まあ、結構時間もかかりましたし距離もあったんで、ちょっとゆっくり休んでいきたいと思います。まあ、今本当に昇格争いしてて今4位という順位なんですけど、まあ、今上位陣がすごく、連勝してて、まあ、うちも本当に1試合も落とせないような試合が続いている状態ですね。まあ、前節引き分けたんですけど、それでも、上位陣、上の3チームとの差っていうのが、開きましたし、今回しっかり勝って、まあ、他の結果次第になりますけど、上位との差っていうのを縮められたらと思います。まあ、11月に、上位陣との直接対決とか、まあ、来週から多分始まると思うんですけど、まあ、そこにもすごく大事な試合がありますけど、まずは明日の試合すごく大事にしっかりと勝ち切れるように準備していきたいなと思います。まあ、僕自身あんまり試合に出られてない中でベンチに入るってことがすごく多いんですけど、そんな中でもやっぱりいつチャンスが来るか分かりませんし、まあ、常に自分なりの 100% というか、自分が全力を出せる状態でいることがすごく大事なのかなって思うんで、明日も変わらずというかいつも通りの準備をしていきたいなと思います。まあ、本当に残り少なくなってきてますけど、絶対にそのレギュラーの11人だけでは試合には勝てないと思いますし、本当にチームの総力戦っていう風にはなってくると思うんで、まあ、本当に全員で戦い抜いてその結果昇格ってところがつかめたらなっていう風に思います。まあ、そのためにも、明日しっかりと勝てる準備をしていきたいなと思います。まあ、今ご飯食べた後ね、7時ぐらいなんですけど、お風呂使ったり、ちょっとゆっくりしていこうかなと思います。今日はフリーレダとの1時キックの試合になります。すごく天気も良くて、まあ、ちょっと暑いんじゃないかっていうぐらいの気候なんで、まあそれなりの準備していきたいなと思います。
藤枝は結構攻撃的なチームなんで、まあ、失点も多いですけど得点もその分多くて、ものすごく多分前がかりに点を取りに来るチームだと思うんで、まあ、多分僕はベンチスタートだと思うんですけど、選手の特徴とか、試合の流れとかを見ながら、まあ、途中から出るチャンスを伺っていきたいなと思います。もうシーズンが終わるまであと2ヶ月もないので、この1試合しっかり大事にしていい形で終われるようにやっていきたいと思います。では行ってきます。